魔法による、それは中身が空になれば、そなたのお互いで一応、そうね、そんなに欲しいならいくらでも差し上げてよ。痛いのは嫌だな、癖になりそうだし。私も嫌ですわ、手が汚れますもの。言葉遊びも嫌いじゃないけど、そろそろお姫様が目を覚ましそうだし、結論だけ欲しいかな。メダルは回収した、そなたは囚われた、それ以外は我らの感知するところではない。ええ、生徒の恋愛に口を出すほど私は野暮じゃありませんもの。濃いね、これがそうなら随分凶暴なアプローチだけど。お互い様ではないかしら。それにアルバロ、いつだって子供は何より自分の欲望に忠実な生き物でしてよ。泣く子には勝てなかったでしょ。確かにそうかもしれないな。せいぜいあがくことね、道化師さん。愚兄が言うように、あの子のかけた呪いはすでにあなたを縛っているのだから。そう、膨れっ面も可愛いね。そう、膨れっ面も可愛いね。何って？やっぱり変に色をつけるより透明なグロスで光らせるだけの方が君には似合ってたかもしれないな。この唇のこと、ユリウス君の口癖っていつの間にかみんなに伝播してるよね。俺もたまに使っちゃう。少しだけって言ったでしょ。それに俺が無理やり着せ替えたわけじゃない。だろうね。でも案外似合ってるよ。普段より大人っぽく見えるかもね。ねえルルちゃん、なんでその服買ってあげたと思う？やだな、察してほしいからじゃない。俺が女の子に服を贈る理由はね。普段があんまりだから。どうせ連れて歩くなら可愛い子の方が嬉しいしね。俺も、ああ逆か、俺が君に連れて歩かれてるんだっけ。鎖につながれて優雅なお散歩。つまりその服は
飼い主様への貢ぎ物？まあそんな感じだと思ってればいいよ。ご自由に。何？手でもつなぎたい？じゃあやめよう。面倒だし。どうだろうね。なんて答えてほしい？ルル。優しい言葉が欲しいならそう言え。甘やかして欲しいならせめて笑えよ。相手役が大根じゃこっちも萎えるんだ。曖昧な問いには同じ答えしか返さない。もっとも本気の質問だからって素直に答えるとは限らないかな。俺は嘘つきだよ。どれを嘘だと思うのも君の自由だけど。行くよ。さっさと眠った方がいいかもね。じゃあおやすみ、ルルちゃん。秘密。いや、変だろ、明らかに。何やってんだ、お前。知ってたろ、鏡の前で百面相。別に。今日はどうしたんだよ、あれ。アルバロ。ほう、珍しいこともあるもんだな。最近はずっと目障りなくらい一日中べったりくっついてやがったのに。嫌だね。てめえ話聞け。嫌だっつってんだよ俺は。最近のお前、見ててイライラすっから。主にその顔。事実なんだからしょうがねえだろ。てか、怒る時だけ元に戻んのかよ。なんでもねえよ。とにかく、今のお前はダメだ。一緒に遊んでやる気になんねえ。なんだやんのか？燃やすぞてめえ。だからそれが。
それがつまんねえってんだよ、このバカ。ああ、やっぱりここで待ってて大正解。この時間だと講義はもう終わってるよね。図書館にでも行くのかな？なら一緒に行こうか。君の身長じゃ手の届かない棚もあるんだし、俺がいた方がきっといいよね。ちょっと染め替えてみた。前の色にはもう飽きちゃったしね。もともとはこの色なんだし、やっぱりこっちの方がいろいろとしっくりくるかなと思って。ああ、それはもういいんだ。だって君がここにいる限り、それって無意味でしょ。君が生きてここにいる限り、俺は元の場所には戻れないんだから。さあ行こうか。図書館だっけ？急がないとそろそろ閉館の時間だよ。どうしたの、ルルちゃん。え？そう、ちょっと残念だけど、君がそう言うなら遠慮しておくことにするよ。ああ、それとね、しばらく俺学校には来ないと思うから。今受けてる講義、ちょうど退屈なとこに差し掛かっちゃってね。俺にはあんまり必要がなさそうだし。退屈は嫌いなんだ、知ってるよね。心配することないよ、ルルちゃん。どうせ俺は君から逃げられないんだし、姿が見えなくたって君は俺の飼い主だ。どうしても俺の自由を奪いたいんだったら、力ずくでそうすればいいんだし。ま、俺としてはその方がありがたいけど。じゃ、許可も出たみたいだし、俺は行くよ。じゃあね。おや、アルバロですか。殿下、やっぱりそうです。髪の色が変わってますから、誰かと思いました。真っ黒ですね。うん、似合う。はい、まるで昔からその色みたいにしっくりきます。
それはどうも。もともとこの色だったんだよ。だからしっくりくるのも当然かな。そうですか。それは知らなかった。ルルにはもう見せましたか？もちろん。好きな子の反応が一番気になるところだからね。びっくりしてましたか？そうだな、驚いてたみたいだけど喜んではいなかったかもね。あの子はあんまりこの色が好きじゃないみたいだよ。そうですか。それは残念でしたね。本当にね。むしろ嫌われちゃったみたいで、一緒に来るなって言われちゃったよ。だからしばらくルルちゃんには近づかないことにしたんだ。嫌われるのって悲しいからね。あの年頃の女の子って難しいよね。ほんと参っちゃうよ。アルバロは嘘つきですね。殿下、ひどいな。俺はいつだって。私は嘘つきをたくさん知ってる。アルバロのような人間も王宮には珍しくない。そうだろうね。俺に言わせれば殿下も十分嘘つきな気がするけど。それは仕方ない。私は王族、国を守るべきもの。私の言葉は力を持つ。だからこそ迂闊には使えません。そうだったね。俺も王族は何人か知ってるけど、殿下はとびきりの嘘つきだ。それは保証するよ。それはちょっと複雑です。そう、むしろ誇るべきじゃない？お役目に忠実ってことなんだしさ。そうかもしれませんけれど、私は自分の心には嘘をつかない。アルバロとは違います。言ってくれるな。殿下には俺はそんな風に見えてるわけだ。はい、面倒な生き方です。私には向きません。ねえ殿下、俺たちはある意味でとっても仲良くなれそうな気がするよ。そうですね。私もそう思います。でもルルが泣くなら話は別。私はルルの味方ですから。それってライバル宣言？まさか。彼女は大切な友人です。アルバロも同じ。そういうおせっかいって嫌われるよ。アルバロに嫌われるのは構わない。冷たいな。アルバロは嘘つきですから、少しルルに怒られるといいです。お仕置きならもうされてるよ。ま、ルルちゃんにそんな元気があるならいつでも怒られてあげるさ。じゃあね殿下、そのうち大人の話でもしようよ。面白い話が聞けそうだし。ええ、いつか機会があれば。唇枪舌战。
あらルル、辛気臭い顔をしてどうしましたの？本当のことですわ。恋する乙女がする顔ではなくってよ。ルル、私は恋する乙女の味方ですわよ。そして悩める生徒を導く教師。話してごらんなさい。何かと思えばそんなこと。あの道化師が何を考えているか、あなたは一度でも分かったことがあるのかしら。分かるはずがありませんわ。私は前にも言いましたわよ。あなたが立ち向かうと決めたとき、覚えているでしょ。一つ忠告しておきますわ。アルバロの価値観は決してあなたに理解できないだろうということ。多少なりとも真実に触れたなら、何か感じているのではなくて。よろしくてルル、彼は罪の意識というものを持ち合わせていませんの。本当は優しい人だなんて甘い夢は早々にお捨てなさいね。殺さなければ殺される。あなたがこれから向き合うのはそんな世界で生きるものですわ。だからルル、同じ覚悟を持つことができないなら彼に近づくべきではなくってよ。あなたには到底理解できない世界。あなたはもうそれを知っているわね。でしたら分かろうなんて考えるのは時間の無駄ですわ。おやめなさい。理解なんてできませんわ。それに理解してどうしますの？自ら喜んで悪事に手を染めるものを理解して、あなたはそれを認めるのかしら。できるはずがありませんわ。そうでしょ。よくってルル、彼が求めているのは理解者ではないの。そんなもの必要としていませんわ。分からなくて当たり前だと思っているし、分かってたまるかとも思っているのよ。なら彼が求めているのは何？あなたはそれを誰より知っていてよ。そうね、悪趣味極まりない、とても迷惑な好みですけれど。けれど、アルバロはあなたを選んだわ。それはどういうことかしら。この学校にはね、ルル、あなたより賢い子も美しい子もたくさんいますのよ。いろんな事情を抱えた子もいますわ。中にはきっと本当の意味でアルバロを理解できる子もいるでしょうね。それでも彼は何一つ通じるもののない、自分を理解するはずのないあなたを選んだ。それがどういうことなのかよく考えてごらんなさい。
ルル、女は度胸と愛嬌ですわ。そしてそれがあなたの一番の武器でしてよ。私の可愛い生徒がアルバロなんかに負けてたまるものですか。犬じゃあるまいし、そこまで単純じゃないつもりなんだけどな。ついに扱いまでペット同様になったわけ？往来で名前を呼ばれまくるなんて、さすがに遠慮したいんだけど。もう少し頭を使ったら、パピオンメサージュがあるでしょう。で、そうまでして俺を探してた理由は何？どんなことかな。別に、ただの気まぐれ。まさか、そんなつもりないよ。俺はただ、飽きたから色を変えただけ。元の色に戻した理由は、もう言ったよね。避けてなんかいないよ。学校に行かなくなっただけ。その理由も、君にはちゃんと言ったよね。ねえ、ルルちゃん、一つ教えてくれないかな。君は俺をどうしたいの？繋いだ呪いの鎖で文字通り俺を縛り付けておきたいわけ？君に都合のいいペットが欲しいの？そのために俺を繋いだの？答えられない。それとも自分でもわからない。甘いんだよ。そんな曖昧な感情で俺は縛れない。権利を主張するのは自由だが、そんなものに付き合ってやる義理はない。この体を縛り付けることができても、それ以外は未だ俺だけのものだ。今のお前はつまらない。だからそばにいるのをやめた。このままずっとこれが続くなら、お前につながれている理由もなくなるな。どうやら垂らし込む気もないみたいだし、ま、出来もしないだろうし。残念だね、ルルちゃん。お別れの時はもうすぐみたいだ。Thank you.
そっちこそ痛いんだけど。お前こそ話せ、この…悪い子には押し置きだよ。この離せ。この殺すぞ。ひどいのはどっちだ。クソ、野良猫じゃあるまいし、思いっきり爪を立てやがって。なんで黙ってやられてなきゃならない。報復くらいして当たり前だろ。おい、いい加減にしろ。本気で怒らせたいのか。参考までに何がそんなに気に入らないのか教えろよ。その通りだな。それで、そうやってわめき散らしてお前はどうするんだ。繋いだ鎖は外れない。中途半端に繋がったままお互い存在を無視して生きるのか。そんなに腹立たしいペットの顔なんて見たくもないんだろう。そして俺の自由を奪った。つまり俺の意志は無視ってこと。言い切ったな。一見熱烈な告白のように聞こえるが、ただのわがままだ。周りのことなんて何も考えてない子供じみたくだらないわがままだよ。言ってくれるね、本当に。で、ずいぶんと楽しそうな計画だね。選択の余地はなしか。仕方ないな。今夜のところは帰ってあげるよ。ん？何それ？お手？俺は君の犬じゃないんだけど。
ワンとでも言おうか。そうだね、大好きだよ。確かに意味がわからないな。ずいぶん乱暴な理屈だね。それを俺に聞くわけ？ずるいな。カンニングじゃないそれ。そう思いたいならご自由に。それ洗脳って言わない？むちゃくちゃだな。大好きだよ、ルルちゃん。勝手にいなくなって何が悪いの？一人で食べるって選択肢はないんだ。残念だけどそれは無理かな。食欲がないんだ。困ったご主人様に悩まされてるせいで。俺って思ってたより繊細なのかな。君が怒るたびに胃がシクシクして。あれ、そう？しょうがないな。そんなに言うなら付き合ってあげるよ。でもその代わり、何ってキスだけど。ルルちゃん、君がその小さい頭を使って考えたように俺もちゃんと考えてみたんだ。君が言うには俺は君のことが好きなんだよね。だったら俺は俺なりに好きな子になら当然するだろうことをしてみようかなと。ああ、許可制なんだ。それは失礼。で、キスしてもいい？だって好きならするものでしょ。それとも本当はそうじゃないわけ？大好きだよ、ルルちゃん。で、キスしていい？
それともやっぱり違うのかな。ならしてもいいよね。やっぱりまだわからないな。言葉なんてどうとでも解釈できる。君がどれだけ決めつけたって俺が納得しなきゃ意味ないわけだし。だとしたら俺としては言葉だけじゃなく行動でも俺を納得させてほしいんだよね。好きだって言葉で決めつけるだけじゃなく、こうやってキスもしてねってこと。行動が伴わない言葉は信用に値しないから、そう言ったでしょ。それは君の価値観であって俺のじゃない。俺の理屈で言うとそうなるんだけど。というわけで、とりあえず俺が求めたら、君は黙ってキスしてね。よろしく。どこが？ずるくないよ。だって好きなんでしょ？好きならしてもいいし、当然するものだよね。それは俺の常識にはないんだよね、残念ながら。しないならそれでもいいよ、別に。その代わり俺はいつまでも納得しない。君に垂らし込まれることもない。それでいいならご自由に。うんうん、たまにかどうかはちょっと約束できないけど。そんなにしてくれるんだ。サービス精神旺盛だね。楽しみだな。うん、そうしとくよ。でも言っとくけど、好きの表現ってキスだけじゃないから。どこまで頑張って俺を納得させてくれるのか楽しみだね、ルルちゃん。頑張ってね。ワンドオブフォーチュン R。 楽しいおまけがいっぱいよ。身が持ちそうにありませんね。やっと二人っきりに。また何か失敗でもしたの？だとしても俺は叱らないよ。だってその方が面白いしね。ノアベロ就是要用一些反面的词语去刺激他。楽しいよ。と言われても何もないけど。君ともっと仲良くなりたいかな。言ったら見せて。すぐ泣く。
わいいかわいい。ものす。なら、君も俺だけを見つ。さあね。そろそろ俺のこと。それって冗談の。へえ。はいはい。どこって言ってほしいのかな。なんとなく。ねえ、ねえ、せっかくこうして二人っきりなのにちょっともったいないと思わない？さらに言えば、いつまで経ってもキスから先に進まないこの関係も恋人としてどうかと思わない？言ってあげてもいいけど、言われたい？ルルちゃん、往生際が悪いと思わない？行動が伴わない言葉は信用に値しない、そう言ったよね、俺。まさか覚えてないとは言わせないよ。ああ、俺ってナイーブだから常に確かめてないと不安なんだよね。嘘じゃないよ。それに君の下手くそなキスも、あれはあれで味わい深いものだし。あれ？落ち込んじゃった？大丈夫だよ、そのうち上達するって。何事も努力あるのみだよ。話を戻されると困るのは君の方だと思うんだけどな。それとも覚悟ができたとか？ねえルルちゃん、いいことを教えてあげようか。知らなかったかもしれないけど、実は俺結構短気なんだ。なら余計にわかるよね。さて、まずはどこから食べてみようか。いらないよ、俺が食べたいものは一つしかないし。往生際が悪いと言っただろう。だから味見で済ませてやってる。そうだな、毎日一口ずつでいいか。頭から丸かじりされるのとどっちも。しょうがないな、今日はこれくらいで許してあげるよ。さあ、あれだけじゃわからないな。もっとあちこち味わってみないと。ずるくなんかないよ。こんなにも耐えてる切ない男心にも少しは気づいてほしいね。好きなんでしょ？大好きだよ、大好きだよ。何度でも言ってあげるけど。で、君は？まあまあ、相思相愛ってことで、とりあえずいいじゃない。ほら、いつまでもむくれてないで、これからのことを考えようよ。どうする？もう帰っちゃう？あれ？